上空の寒気の影響で今日は天気の急変に注意が必要です。こちらご覧いただいているのは今日の朝9時の上空5500メートル付近の気温です。北海道付近にはマイナス30度以下の寒気が入っていまして、マイナス27度以下のこの白いエリアの寒気は東北南部まで降りてきます。この寒気の影響で今日は、大気の状態が不安定となります。雨の予想を見ていきますと、今日はこの寒気の影響で、北日本から北陸周辺、そして山陰にかけてですね、このように広く雨の降りやすい天気となります。そして午後になりますと、この雨雲が一部ですね、こちら太平洋側、関東、東海、近畿エリアでも発生しそうです。午後は、大気の状態が不安定となります。大気の安定度を見ていきますと、こちらは朝9時の大気の安定度を示しています。こちらオレンジ色のエリアは大気の不安定な状況を示しています。北陸周辺で大気の状態が不安定です。この後時間を進めていきますと、この大気の不安定なエリアは次第に南の方に広がっていきます。午後になりますと、こちら太平洋側のエリア、関東周辺でも大気の状態不安定となりますので、落雷や突風、ひょうなどの激しい現象に注意をお願いします。